はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、 URPC でございます。まずはですね、登録者さん300人ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。今日はですね、また自作 PC を作りたいんですね。で、今回はですね、ちょっと黄色っぽい PC を作りたいので、まあ、ケースを見ても黄色いですね。まあ、部品はその黄色とかはないけど、部品はバラバラなんですけど、ただ LED などは、ステップですね、LED テープは黄色のは購入してありますので、それを今回は使っていって、見たいんですね。あとはですね、グラフィックボードでもいろいろ黄色 LED テープみたいのを自分で付けましたので、そちらもすごくかっこいいので、そちらもご覧ください。それではですね、まずは部品紹介と組み立てに行きたいと思います。それでは行きましょう。こんな感じでですね、今日も上から動画を撮っていきたいと思います。今回使うマザーボードはですね、Z170 ゲーミング KF4 になりますね。このマザーボードはですね、昨日の動画、CPU のベンチマーキング動画で使ってたマザーボードなんですけど、でもその時なぜかわかんないけど画面が出ませんでしたので、今日はまたBIOS リセットなどいろいろやって出るかどうかがやってみたいと思います。まあ、出なかったら、また H170 が在庫に置いてありますので、そちらに交換します。まずはですね、マザーボードの紹介っていうことなんですけど、こちらのマザーボードのスペックを見るとですね、CPU サポートはですね、6世代ですね、i7、i5 と i3 と Pentium とセロロンになります。CPU ソケットはですね、LGA1151 で、チップセットはですね、Intel さんので、Z170 チップセットになります。メモリは4個で DDR4 ですね、OSIM 可能ですね。エクスペンションスロットはですね、2が PCIe で 3.0 ですね、×16、3が PCIe で 3.0 で ×1 ですね。あとはマルティ GPU はですね、AMD Code Core Crossfire X ですね。グラフィックスはですね、Intel HD になっています。まあ、こんな感じでですね、スペックになっていますですね。マザーボードはこんな感じ、中身が赤っぽいマザーボードになっています。こちらのマザーボードはですね、オーバークラックできるマザーボードになります。それではマザーボードを開けていきたいと思います。マザーボードはですね、こちらになります。赤っぽいマザーボードなんですけど、まあ、まず最初は黄色くすると思ったんですけど、まあ、こことかここは黄色くして大丈夫だけど、でもここはちょっと難しいから諦めました、黄色くするのは。で、次はですね、CPU をご紹介したいんですね。CPU はですね、まだ今回使うのはですね、まだちょっといけるかなと思ってですね、在庫に置いてある Core i7-6700K ですね。ソケットはですね、LGA1151 ですね。このマザーボードに対応するソケットになります。こちらの、まあ、こちらの CPU はですね、4GHz でオーバークラックすれば、まあ、4.8 ぐらいまで上がるかもしれない、4.4 か8かまで、まあ、上がるですね。こちらの CPU も昨日ベンチマークで使ってた CPU になります。それではですね、CPU をつけたいと思います。CPU をつけましたので、次はですね、グリースを塗っていきたいと思います。
グリースをつけましたんですね。次はですね、メモリからいきたいと思います。今回使うメモリはですね、ウェンジェンスかなんかわかんないけど、こちらのメモリですね、黄色っぽいのメモリで、DDR4 ですね、2×8 で合計で 16GB になりますですね。今回使用するのは、今回使うのはこちらのメモリになります。それではですね、メモリをつけていきたいと思います。それではメモリをつけましたので、次はクーラーを CPU クーラーをつけていきたいと思います。今回使うクーラーはですね、今回いつもと同じですね、原マクさんの 200T のクーラーになります。まあそんなに悪くクーラーではないので、結構長く使っていますので、まあいいクーラーになります。これからクーラーをつけていきたいと思います。それではですね、クーラーとメモリ、まあマザーボードクーラーもつけましたので、マザーボードはここで終わりなんですけど、まずはですね、昨日がこのマザーボードでちょっと問題があったんですね。よく分からなかったけど、今回はですね、まだ1回ケースつける前にですね、このマザーボードはそのまま1回確認したいんですね。それでは確認に行きます。はい、マザーボードを確認しましたので、問題ないんですね。ちゃんと BIOS の画面が出ましたので、それはですね、まあ大丈夫ですね、問題ないですね。次はですね、ケースに移りたいと思います。はい、こんな感じのケースですね。あんまりすごくでかくでもないし、まあそんなにミッターワンなので、すごくいいケースだと思います。初めてまあこのケースに今日組み立てしたいと思います。まあ中はこんな感じなんですけどね。それではですね、ちょっと電源をまずつけましょうですね。はい、今日使う電源はですね、こちらの電源になります。ThermalTech さんですね、スマートシリーズパワーサプライになります。スマート 600W で、3年間ですね、保証が AT プラスステンダードになります。それではですね、電源を開けたいと思います。はい、こんな感じですね、電源はですね開けましたので、次はですね、ケースに電源をつけたいと思います。はい、電源をつけましたので、次は SSD とあとは HDD とドライブをつけていきたいと思います。はい、今回使う HDD はですね、こちらになります。ウィスティンデジタルさんのグリーンの HDD になります。今回はまあグリーンが1個が在庫に置いてありましたので、今回はこれをここにですね、 HDD をつけていきたいと思います。Thank you.
はい、次はですね、こちらの SSD をつけていきたいと思います。今回も使う SSD はですね、サムスンさんのですね、750EVO になりますね。250GB になります。それではこれをつけていきたいと思います。はい、ですね、SSD とあとはですね、HDD をつけましたので、次はドライブですね、ここ前にドライブをつけていきたいと思います。はい、今回使うドライブはこちらになります。ライトンさんのですね、ブルーレイコンボドライブになります。いつも使っています。それではつけたいと思います。はい、ドライブもつけましたんですね。まあここ閉まってるのでドライブは見えないんですね。次はですね、マザーボードをつけていきたいと思います。はい、ですね、また問題が発見しましたんですね。なんでかわかんないけど最近が問題が多いんですね。よく自分では多分よく確認してないから。そうですね、問題はですね、このさっき紹介したケースにはですね、でかいボードが入りませんっていうことなので、M サイズのボードしか入らないので、こちらの M サイズのボードが最後に置いてありましたので、今回はこれを使用します。S6 さんのですね、 H10M-HDV ですね、HDV のマザーボードになりますので、こちらを使っていきたいと思います。はい、ですね、こちらのマザーボードに交換しましたんですね。あとはですね、私はまあマザーボードが間違えても他のところで使えるけど、でも皆さんの場合はですね、ケースなどのスペックをですね見ないかいけないので、間違えたら困っちゃうので、できればマイケースかを選ぶ前にケースに何どれマザーボードが入るかを調べてから一番それがいいと思いますですね。まあそれを間違えたので、それではですね、マザーボードをつけていきたいと思います。マザーボードつけましたんですね。あとはこの辺などもなんとかしますね。はい、今回使うグラフィックスボードはですね、こちらになりますですね。ペレットさんですね。GeForce GTX ですね、 1050Ti になります。それではグラフィックスボードを開けていきたいと思います。はい、こちらがグラフィックスボードになります。さっき開けましたので、中に LED を設置しました。これが LED の線ですね。後でかっこいい動画の時どういう風に見えるかをご覧ください。それではですね、グラフィックスボードをつけていきたいと思います。はい、こんな感じでですね、組み立てを全部終了しましたんですね。
まあ結構時間かかりましたんですね。このケースがちょっと小さいタイプでしたので、いろいろちょっと難しかったんですけど、あんまりにそんなに後ろが場所ないからそんなに綺麗にはできませんでしたけど、でもできるだけを綺麗にしようかなと思ったんですけど、でもやっぱりこれ以上はもう多分無理かなと思いますね。まあ今日の動画はですね、ここで素振りをしたいと思います。あとはですね、言うのが忘れましたんですね。あとはこちらのですね LED ステップも何個かつけましたので、黄色い LED になりますので、そちらをどう見えるかをかっこいい動画始まりますので、それでご覧ください。はい、皆さんここで今日の動画を終了したいと思いますので、この動画良かったらいいねボタンをよろしくお願いします。はい、皆さんさようなら。次の動画で会いましょう。